1年ぶりに登場したセットツム、ディズニーヴィランドセット。今回はこのツムに使用されている交換をまとめてみました。それではどうぞ。個人的にはスキル発動時の効果音が一番好きです。皆さんもお気に入りの効果音があったらコメント欄に書いてくれると嬉しいです。